Welcome to UGC EPG Pathshala. I am Unita Sachidanand from Department of East Asian Studies. Paper 3, 100 Poets, 1 Verse. Module 4, Poem 7 to 9. Presenting human emotions. Longingness, peaceful and regretful feelings. UGC EPG Pathshalae Yokoso. Deri Daigaku Higashi Asia Kenkyu Kano Unita Sachidanand Doto Moshimasu. Kakite Fumiko Mizukawa Yomite Unita Sachidanand. Module 4 Uta Nanakara Kyu Made. Ningen no kanjo o arawasu. Boukyo Nodoka na kokoro. Oshi kimochi. Dai 7の歌。まず歌を読みます。天の原降り叫みれば、春がなる三笠の山にいでし月かも。もう一度読みます。天の原降り叫みれば、春がなる三笠の山にいでし月かも。この歌を旧仮名遣いで書きましたが、それをよく見て読んでいてください。まず、旧仮名遣いで書いた歌を読みます。天の原降り叫みれば、春がなる三笠の山にいでし月かも。もう一度読みます。天の原降り叫みれば、春がなる三笠の山にいでし月かも。この歌の出典は、古今集旧北瓶もろこしにて月を見て読みける406です。この歌の大事なポイントは何でしょう？今見ている月は昔奈良で見た月と同じだと考えながら、過去と現在、日本と中国という違いを超えて心が喜ぶのは非常に意味ありげなことだと思います。この歌の作者は安倍の中丸ですが、生まれた年はわかりません。安倍の中丸は77年まで来ていて、遣唐使に随行され、留学生として日当します。科挙に合格して、幻想皇帝に重用され、李白、大井らと交流します。帰国が決まるが、南遷して唐に戻り、長安で没します。この歌の意味を見ましょう。大空を振り仰げば月が見えます。春日の三笠山に出た月と同じものだなという意味になります。
語釈、文法も見ましょう。天の原、大空、天空。降り裂け見る、降り仰いで遠くを見ることです。眺め上げることです。春日、奈良の春日神社一帯です。なるにある。三笠の山、若草山を三笠山とも呼びますが、ここでは春日神社にある一峰、大二山のことです。鴨、英単の修助詞です。解説と鑑賞に入りましょう。後見集左中に作家事情が記されています。中丸は留学生として東へ発見され、長く帰国できずにいました。そこへまた遣唐使が来て、共に帰国することになり、明州の海辺で唐の人たちが別れの宴を催してくれました。夜に月が美しく昇ったので、詠んだ歌とされています。前の歌との唱応で、安堵継夫は二つの暴挙を天空で交差させる雄大な構想と見ています。黒川陽一は、歌の原詞は李白に送った漢詩であったと推測し、さらに吉海直人はその漢詩を翻案したのが紀貫之ではなかったかと推察しています。跳躍では、中国に来て何年経ったかな。空に輝く美しいこの月は、ふるさとで見たのと同じ月かな。帰りたいなと訳しています。次は第8の歌に入ります。まず歌を読みます。我が世は都の辰巳、しかぞ住む。世を氏山と人は言うなり。ここで気をつけなければならないことは3つあります。我が世の王は書くときに法と書きますが、読むときにおなります。世を氏山の字は書くときは少し違いますが、読むときには地の上に2つの点々書いて字となります。もう一つのところは、人は言うなりのうは、言うのうはふですが、読むときにはこのふはうになります。この
ふとうの違いに気をつけてください。もう一度読みます。我が家は都の辰巳、しかぞ住む。世を氏山と人は言うなり。この歌を旧仮名遣いで書きましたので、もう一度仮名遣いの歌を読みます。我が家は都の辰巳しかぞ住む。世を氏山と人は言うなり。出典公金集18雑した大知らず983の歌です。この歌のポイントはこうです。人は人、自分は自分ということはこの歌に主張されています。人生の暗さより明るさが含まれている歌だと思われています。この歌の作者、歌人は喜泉法師です。喜泉法師の生まれた年と死んだ年はわかりません。六歌仙の一人です。2首しか残っておらず、公金上に読める歌多く聞こえねば、かれこれを通わしてよく知らずと記されています。この歌の意味を見ましょう。私の家は都の東南で、このように心静かに住んでいる。しかし、世間の人は私が世を辛く思い、氏山に住んでいると言っている。という意味になります。語釈文法に入ります。三句切れです。辰巳、また辰巳。この辰巳、二つの辰巳が出ていますが、字で別々とわかりますけれども、発音は同じ。ですから、語彙のところをもう一度ちゃんと見て理解してください。十二支による方角で東南を指します。鹿は鹿、動物の鹿としますが、あるいは動物の鹿との掛け言葉と解する説もあったが、今は一般的ではありません。副詞でそのようにの意味です。ぞ、強しの係上司です。氏山のうは前のよをうと後の氏山との掛け言葉です。牛は辛いの意味です。氏山は現在の宇治市東にある山で、喜泉山とも呼ばれています。人は言うなりの人は世間一般の人のことを指しています。は他と区別する係助詞です。なりは伝文、推定の助動詞です。次に解説と鑑賞に入りましょう。
汽船が急に出家をしましたので、立連でもして宇治に引きこもったのだろうと噂され、仲間たちに送った歌と言われています。下の句から逆説的に澄み切った心を導き出すのが一般的でありますが、池田弥三郎は世を宇治山というのはもっともだという下の句を予想してのしかぞ住むであると返し、辛い思いにとらわれながら住んでいると全く逆の方向性で訳しています。吉海直人は川柳オタクはと聞かれたように汽船読みを引いて本来洒落た遊戯的自己紹介的な歌であったと述べます。これで第8の歌を終わりますが、次に第9の歌に入ります。まず歌を読みましょう。花の色は移りにけりないたずらに、我が身をに降る眺めせ島に。この歌を旧仮名遣いで書きました。花の色は移りにけりないたずらに、我が身ように降る眺めせ島に。もう一度読みます。花の色は移りにけりないたずらに、我が身よに降る眺めせ島に。旧仮名遣いと現代の字をよく見て比較して読んでいてください。出典、公金集2、春下大知らず、113の歌です。この歌のポイントを見ましょう。女盛りの美しさを十分に発揮することができなくて、虚しく置いてしまったと深い愛惜の気持ちを表す歌であると思われています。この歌の歌人または作者は小野のこの町で、小野のこの町の生まれた年といつまで生きていたかということはわかりません。六歌仙、36歌仙の一人です。良き日とともに世界第三大美女の一人に数えられますが、伝説的な話題のみで、実像には謎が多いようです。この歌の意味を見ましょう。桜の花の色は色あせてしまった。この長雨が降っている間に、私の容姿も衰えてしまった。物思いにふけている間に、
次に語釈と文法です。肉切れ、と地方。花の色は地余りです。花は桜を指しますが、女性の養殖の例えにもなっています。移り、変化を表します。ここでは水尾の方向性です。2、官僚の助動詞の連用形。な、英単の修助詞です。いたずらに、虚しく、無駄にの意味です。降るにかかる。我が身ように降る眺めせしまに、世は世界の世と男女の中をかけ、降るは世に降ると、ヘルタツの漢字がここにありますね。世に降る。と、雨が降るの降る。降る眺めをかけ、眺めは長雨と眺め見ることをかけます。生は左辺動詞の未然形です。死は過去の助動詞の連帯形。には時を示す拡張詞です。解説と鑑賞に入りましょう。片桐陽一によれば、花の色の掛け言葉を認めるか否かは時代により違うという。中世では桜を中世では桜を表の意、女房を裏の意に取るのが一般的で、葬儀などは養殖のみを読み取っています。ところが、慶中は桜花の色あせたことだけを言っていると主張し、近世以後、桜の実と解する傾向が強くなったという。橋本武史は、音に着目し、花にかかるな、行音と行音が多く、特にに音の重なりが、この歌の柔軟性に作用していると説く。吉海直人は、さまざまな小町説話が生まれたことにより、逆にそういった美人説話からの影響、小町の人生史、悲惨な末路がこの歌の鑑賞に投影されるようになったのではないだろうか、と推測します。跳躍はきれいな花も咲いたままではいられない。ぐるぐる思い悩んでいたら、私もあっという間におばあさんになっちゃったと訳す。これまで3つの歌、7、8、9を読みましたが、それぞれの語彙とか解説と鑑賞をよく見て理解して
楽しんでください。最後に参考文献も入っていますが、そういう参考を参考しながら読んでいってください。